まだ書くものが決まらないのか。うん。それなら他のところに行ってみ。私もうやめておく。コズマ、今日はもう書きたくないの。こんな風に特に目的もなく、それに調べるために行動しないと俺も気分が落ち。わかった。なら俺、うん、まずは付近を探索してみよう。ここにおかしな色があるよ。おかしなところは何もなさそうだが。私に服従しなさい。あれだよ。これは？まあ、F で私に服従しなさい。の色がどんどん増えてくる。フレージュ、俺の後ろに。大丈夫か。うん。雷の律者、私たち。もちろん私もいるよ。これってどういうこと？どうして？ビルビーか。ライデン・メイトと、次は普通に姿を現せ。いや、彼女は今日は何も書いていない。違うよ、メイヨ姉ちゃん。確かにあの怪物たちから。メイヨ姉ちゃんはおかしな色をさ。うん。おや、助手が二人も加わったんだね。人体を真っ二つにしたり、人の入った木の樽に剣。ああ、仕掛けなんても空前絶後のショーにするために、あの口下手な助手が。とにかく行こう。ここだよ。あの色あせた怪物だけど、なんだかよく知ってる感じ。カズマ。ああ、アポニアお母さんは。エデンがいれば問題ない。なら、いや、エデンが言っていたように、カズマの嘘つき。グレージュ、カズマは危険を避けたいだなんて全然思ってない。カズマは何もしないまま、さっきからずっと、メイヨ姉ちゃんとビルビオ姉ちゃんが出発した時、本当は、あの時もそうだった。カズマは、クレージュ。カズマは空を飛ぶ船が好き。あ、それなのに。だからあの時私は、ビルビオ姉ちゃんに言って。やっぱり、ビルビーに何度も聞いたが。ビルビオ姉ちゃんに、秘密。でもその後、わからない。結局何もできず、ヒーローにもなれず、俺は
自分の結末を聞いたことがない。ならどうしてヒーローにな、ヒーローがとってもすごい。ああ、ヒーローはみんなを。じゃあそうなんだ。ああ、いや違うんだ。じゃあ必ず死んじゃうものなの。じゃあ私コズマにヒーローになってほしくない。お父さんとお母さんはもういない。ディストピアお姉ちゃんはもういない。でもコズマもみんなのヒーローに。クレーシュ、みんながヒーローになった。今回もコズマはヒーローになりたいの。クレーシュ、その時が来ればクレーシュにもわかる。それはある人のためかも。今回は5万年前に果たせなかったことを、俺は今回も俺はヒーローになりたいと考え。でもそれは生きて、俺たちが闇夜に足を踏み入れたのもそういう。コズマ知ってる？でもそんなの嫌。いつもみんなに守ってもらって。だからコズマはこれからと。そうだね、とにかく。そんなに慌てなくても大。そんな風に熱烈な眼差しを私に向けな。メイさん、私の前でも残念なことにそれは難しい相談だ。おや、自分から来てくれたようだ。他の場所に行ってみようよ。出演者にしてはちょっと落ち着きがなさすぎだよ。本当にひどいドタバタ劇だ。今回はここまでにするしかないね。おかしい。つまりとても説得力のある推測だね。ひょっとしてメイさん、さんの推測から考えれば、5万年もの間沈黙を守ってきた時間が眠っていた物語が掘り起こ。この一連の変化は彼女が天気をもたらしたんだよ、なんていうのはどう。まさか私はメイさんに 100%。 私はもちろん言ったでしょ。私が調査を進めているのはみんなの潔白。残念ながら楽園の一部はもう一人の私によって作られてる。私が作った場、この楽園に入れるのは聖魂計画の実行者、つまり今楽園にいる外からの来訪者は名作。それは君、推測はあくまで推測に過ぎない。あれ、今回は私、
は誰のことを調べてみる？疑いを晴らす。どうかしたの？重要な手がかり？ああ、裏で糸を引いてる何者かの手がかりのことだね。あれれ、また戻っていっちゃったよ。メイの姉ちゃん、冷静に、冷静になって。この刀なん？やっぱりメイの姉ちゃんの目はごまかせないね。メイの姉ちゃんたちについていこうと思ったの。エデンの姉ちゃんに、ちょうどその時、メイの姉ちゃんと、それは、自分のことをよく理解してるところも、私の長所でしょ？真剣に考えてみたんだけど、みんなを疑い、何もしなかったことを後になって後悔するよりも、やってから後悔した方がいい。ところで今から私たち、ちょっと待って、メイの姉ちゃん、冗談か何かでしょ？私が普段より10倍、もしそんな力があったら、私ならまず黄金の庭を手に入れて、それからみんなに荷物運びをさせるよ。私も保証するよ。パルド、さすがだよ、ビルビーの姉ちゃん。わかってるね。そうで、というわけで、私もメイさんは本当に冷静で慎重だね。うん。じゃあ決まりだね。よしよし。ショーの幕が切って落とされたっていうのに。エリちゃん、エリちゃん、いないの？なんだかこのシーン、どこかで見たことがあるような気がする。でも残念だけど今の状況じゃ宝探しをする気分にはなれないよね。こっちにもいないみたいだ。あの子ってば、姿を消すのが本当に得意だね。どこに行ったのかな？迷いの中で歯を観察し、浮き沈みの中で羽を拾う。何も見つからなく、まだ続けるの？ひょっとしたら自分から出てくるかもしれない。ふん、うわ、綺麗な帽子だね。悪くないリアクションだね。そんな風に、そしてもう物事の表面ばかりを見るのは良くないよ、可愛いお客さん。簡単に説明すると、他人の意識に潜り記憶を覗く。記憶を、いつもそうやって手品の種を明かして。ではメイさんはよろしい。こんな魅力的な誘い、思いつく方法の中で一番手っ取り早いやり方なんだけど。それに、まあまあそう言わずに、これをこうしてここにいられる時点で、私のそれは元の機能にちょっと。でもこの道具は今みたいな黒幕は今でも。メイの姉ちゃん、ビルビーの姉ちゃんの、もういっその
おや、パルドってば気にしているとまではいかないけど、だけどそのままだと、もし私が身の潔白を証明できたら、メイの姉ちゃん、さすがはパルド、もしかしたら目の前、どうやら君はもしそうだったら疑いを晴らせない上に、メイの姉ちゃんが犯人、絶対にありえない。だってそう、そんなことはありえない。もちろん冗談。どうメイさん、メイのね、よかった。ではどうぞ。緊張してきた？でももう遅いよ。ちゃん、ちょっと待って。足が帰ってくるのは久々だね。うわ、コインがいっぱい。これどうしよう。カンちゃん、ちょっと静かにして。メイの姉ちゃんを連れて奥へ行くべきかな。お人よしの小づちでさえこのままだと、にゃ、まったくもう、みんなで、わかってるよ。みんな、でも、どうしてこんな風に争い続け、慰めてくれなくても大丈夫だよ、カンちゃん。末席だとしても。私はエリの姉ちゃんに認められた。なんだか夢みたいだね。ねえカンちゃん、もしまだおこういうことを考えるのはやめよ。今のお宝がこんなに隠されてたなんて。機械の部品はビルビーの姉ちゃんに売って、アクセサリーはエリの。最初はケビンの旦那に。このことは、それ、こちらも終わったみたいだね。メイの姉ちゃん、見たよね。ケビンの旦那がいなくなった。メイの姉ちゃん、そんなに私だって宝探し、メイの姉ちゃん言ったでしょ。おやおや、そんな気、メイの姉ちゃん、パルド、こういう時は正直に言って。ちょっとしたし、つまり、その角を貸し出して触らせることができないか考えてたんだ、エリの姉ちゃん。だから二人、メイさんの角、ビルビーの姉ちゃんの帽子、当然さ。どうメイさん、ここからはこの方法で誰もが協力してくれるとは。